ビーチだよ、ビーチ。これぞベトナムって感じでしょ。1日目からちょっと俺乗り遅れてるな。うん、すまん。うわ、最高。見てよ、これ絶景じゃね。あー、ぐっすり寝た。さあ、ダナン2日目だけど、実はね、昨日夜到着したから暗くて気づかなかったけど、ベランダがあるんだね、ここで。ね、見てこれ、ビーチだよ、ビーチ。で、こっちがなんかね、向こうに行くと結構カフェとか、まあいろんなものが集まってるところがあるみたい。で、ビーチと逆側が、昨日空港から来た時はこっちから来たんだよね。さあ、結構みんなバイクや車で動いてるけど、今7時ぐらい。ちょっとなんかどっかで朝飯食いたいよな。ベトナムっぽいのがいいよね。さて、ホテル出てきたけど、あっちがビーチね。っていうか、めっちゃ日差しめっちゃ日差し強い。俺なんか帽子買わないとダメだ。で、ホテルの目の前はなんか外になんか作ってるよね。だから朝飯はどっかで食えそうだな。ちょっと先に、そうか、ちょっと歩きながらちょっと麦わら帽子探そう。やっぱ南国といえばストローハットだよね。いや、まだ8時だよ。すごいね、この日差し。あそこなんか洒落たダイナーとかもあるね。パンダ、クンフー、クンフーミエン。へえ、まあパスタな。もっとベトナムらしいものを食いたいよね。あ、バニラコーヒー。これがダナンの裏道。綺麗だね。なんか朝の涼しいうちにビーチ行こうかなと思ってたけど、めっちゃ暑いじゃん。おー、ここ海鮮か。すげえ。やばいね、麦わら帽子。あの店、麦わら帽子の山がある。ちょっと行こう。信号はなしね。いやいや、そんなことではおじけつかないよ。俺は中国から来てんだぞ。見て、これ買った。よくない？これぞベトナムって感じでしょ。っていうか、この辺なんか飯食うとこ多そうだな。ついでにここら辺で食っていこうかな。いやー、麦わら帽最高。朝飯食える。あー、あの辺なんか良さそう。椅子がいっぱい並んでて。なんかベトナムすげー綺麗だな。海鮮。あー、ここ洗濯してくれんだ。1キロ25,000。なるほど。ホテルじゃなくてここにしようかな。ホテルの半額だよ。朝みんな何食うんだろう。あ、みんな何、あれ、ところてんみたいなの食べてる。おかゆかな、ところてんか分かんないけど。もうちょっと行ってみよう。お、なんか急に洒落た感じのお店が。ね、洒落た感じのカフェかな。あー、この辺はスパゲティとかサンドイッチとかだ。まあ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 、今日ね、ベトナム初回の朝飯なんでね、ちょっとああいうものはまた今度。
かし全く書いてあることが分かんないから微妙だよな。あ、ここレンタルバイク屋さんだ。そうね、こっちにいる間に一回乗ってみるか。なんかちゃんと席があるレストランとかよりは普通の、あ、この辺マッサージ屋も結構あるね。足裏やってもらおうかな。もう東京で歩きすぎちゃってさ。ああ、あの辺出店がある。もうあれか、もしかして朝飯の時間過ぎちゃったのかな。あんまり人が外で食べてないんだよな。まだ8時だけどみんなそんな早いの。ああ、この辺はなんだろうね、飯食ってるって感じじゃないんだよな、みんな。ここもなんかもう終わった感じだもんね。まずい、1日目からちょっと俺乗り遅れてるな。ここもほらコンロ置いてるけどもう使ってないってことは何、みんな飯終わっちゃったの。みんなコーヒー、みんなご飯食べ終わっちゃってさ、なんかうまそうな店を見つけられないんだよな。もういいか、適当に食べるか。こんなにここ人がいるけど、あれ何食ってんのここ。あー、これカフェなんだ。なるほどね、みんな朝飯の後のコーヒーということね。でもなんか表に出てる看板見たらフォーとか食べてんな。朝フォーとかにする。フォー昨日食べたけど。あ、この辺コーヒーショップいっぱいあるね。ベトナムコーヒーだ。やべ、油断してるとこれ麦わら帽子風で飛んでっちゃうな。ここは割とこの辺人が多いけどみんなご飯は食べてない。あ、ここカフェって書いてるけど結構良さそう。ここにしよう。なんか店員さんにみんな朝ごはん何食べるのって聞いたら、なんかパンみたいな、パンになんか挟むサンドイッチ的なものを勧められたからそれ頼んでみた。しかし今日さ、これ解像度が悪い方のカメラで、しかもこれから海行くからね、音声はカメラの音声なんだよね。なんかいつもピンマイク使ってんだけどそれも使ってないし、音はひどそうだな。届いた。なんかこれはね、ポークのサンドイッチだって言ってたな。それとアボカドのスムージー頼んだ。ああ、アボカドうまい。ちょっとこっちはなんかね、こんな感じ。うまい。うまいじゃん、これ。こっちの人みんな朝これ食べてんだ。結構いいね。いやー、食った食った。ただちょっとポークは脂身が多すぎてちょっと俺ダメだったかもな。他にもチキンとかあるみたいだから、次はちょっとチキンにしてみるかな。いやー、食った食った。あれで、95,000ドン、スムージーが55,000だったから、あのサンドイッチが40,000。まあそんなもんなのかな。さて、ビーチの目の前だけど
信号があるなと思って立ち止まってたんだけど、信号ついてないね。もう渡れってことだよね。もう楽勝だよこんなの。俺中国から来てんだぞ。わーお、こりゃすげえ。うおー、みんな海入ってるね。いや、ビーチなんて何年ぶりだっていう。うわ、最高、この砂の感じ。これ、あ、水着が売ってて、このビーチのこの 20K キャビネットって書いてあるな。1日4万だって。俺今日午後は街の方行きたいから、ちょっと一日中ビーチでぼーっとするかっていう日に借りるか。うわ、このビーチ最高だな。ちょっともうちょっと海。いや、やばいやばい。こんな、下が柔らかいとこ歩いてたら体力吸われちゃうよ。ちょっと、硬いとこ歩こう。うわ、最高だわ、これ。帰りのことを考えて、ちょっとホテルに近いところに。うちのホテルね、朝ちょっとベランダから見たけど、ビーチまで歩いて5分ぐらいなんだよね。ホテルの近く行っとこう。見てよこれ、絶景じゃね。あの北の方もすげえ高級ホテルが多いとこなのかね。あ、ここ V に囲まれてるところがあるけど、これあれだな、多分サーファーがここは入ってきちゃダメよってやつね。じゃあもうこの辺にしよう、適当に。でもあれか、荷物持ってっから、そういうこと考えると1日借りなくてもああいうベンチ借りるのはありだな。やっぱベンチ借りよう。いやー、ベンチから見るビーチも最高だね。いやー、しばらくぼーっとしよう。いやー、すげー寝ちゃってたよ。せっかくだから海入んねえと。波強くなってきたな。帰ろう。さて、ホテル戻ろうかな。この目の前のレストランいいね。夜ここ来ようかな。しかしあれだね、三池ビーチすげえいいけどシャワーがないね。まあいいか、ホテル近いし。あれ青だな。はい、通りますよ。シャワーがないのは、あ、この向かいもいいね。しかしシャワーがないのはちょっと不便だな。この辺カフェとかもいっぱいあんな。よし、夜はこっちだな。あ、何これ、マンション？すげえいいマンションじゃん。部屋に帰って、シャワー浴びて、ちょっとダナンの中心部に行くか。まあね、やっぱり、どこまで行っても、俺、海男ではないんでね。やっぱり雑踏の方がいいね。
あ、この辺良さそうなお店いっぱいあんじゃん。あーそうだ、俺飯も食ってないんだな、昼飯。とりあえずダナンの中心部に行って飯食うとこ探そう。